はい、こんにちは、こんばんは。鬼太郎ファミリーの鬼太郎です。今日はジーオンですね、E3 の1270、こちらのお話です。サンディブリッジで4コア8スレッド、ベースクロックは 3.4GHz、 ターボブースト時は 3.8GHz となっております。ソケットは LGA1155 で、Core i7 の2600、こちらとまあ性能的には近いかと思います。 i7-2600 との大きな違いはグラフィックスの有無ですね。 i7-2600 にはインテル HD グラフィックス2000がついていますが、 E3 の1270にはついていません。で、まあこれによって TDP が 80W と、i7 の 95W よりも 15W 低くなっております。 CPU の説明はこれぐらいにして、シネベンチ R15 を使って性能を見ていこうと思います。 Core i7-860 の時も思ったんですけども、まあ8個ずつね、8スレッドで動いていくのはやっぱり見ていて気持ちがいいですね。結果は 599CB でした。i7 の2600が600をちょっと超える程度だと思いますので、まあ、若干劣るということになります。まあ、この数字については、ある意味予想通りの数字なんですけども、ここで一つ問題が発生しました。この時点ですでに最高温度が73度までいってます。これちょっと予想外だったんですけどもね、まあ、使っているのがね、今回新しい CPU クーラーなんですけども、 iNEX の CC06S というものです。 Amazon で1310円で購入したんですけども、まあ、ここまで冷えないとはちょっと思いませんでした。仕方がないので押し入れにしまい込んでいた大きい CPU クーラーを取り付けて再度ベンチマークをやりました。ちなみにこの CPU はGeon E3 の 1230V2 を探しているときに4000円で見つけたので、思わずポチってしまいました。ということなので、お値打ちな IB ブリッジの1230以上があれば衝動買いするかもしれません。結果は 601CB ということで、まあほぼ同じですね。ただまあ温度の方はかなり下がって、最高で59度までで収まりました。 CPU の温度も収まりましたので、続いてシングルコアを見ていきます。再生は15倍速にしておりますが、それでもとっても遅いですね。結果は 126CB でした。第2世代の CPU なのでね、まあこれぐらいではないかなと思います。はい、ということでオーバークロックしていきます。まずベースクロックを 100MHz から 105MHz に上げます。結果は 591CB と若干下がってしまいました。まあ、もしかしたらね、裏で何か動いてたかもわからないですね。はい。ということで最高温度は 59°C ということでね、60度以下をキープできました。続いてはシングルコアの方を見ていきます。結果は 130CB と、まあ、ほんの少しね、伸びました。
はい、ということで続いてね、110MHz を試そうと思ったんですけども、まあこの設定は正しくないというね、いうような表示が出て起動できませんでした。はい、ということでね、あまり遊べる CPU ではねありませんでしたけども、まあジオンは動画のね編集とかエンコード、まあこちらの方には強いようなので、まあこちらの CPU をね、使ってこの先動画のエンコードとかやっていこうと思います。では最後はドラクエ10のベンチを見ながらお別れしようと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それではさようなら。